シートに着地し、再びおい！道に戻る大仕掛け。まだ来てないですか？まだ来てない。さあ、どうかな？どうかな？そのシートに着地し、再びおい！ご視聴ありがとうございました。僕、大豆中年で。また見に来てや。チャンネル登録してくれたら嬉しいな。ほなまたな。バイビー。